各駅停車押上駅です。まもなく発車いたします。変わりまして右側です。立石です。まもなく立石です。お出口は左側です。
八広です。次は引き船です。まもなく引き船です。この電車は押上行きです。浅草橋、日本橋、品川方面。京急久里浜駅、この後51分です。降りましたホームでお待ちください。浅草日本橋方面お越しのお客様は当駅にてお待ちください。この後京急久里浜駅51分です。この電車、次の押上止まりです。浅草日本橋方面、当駅でお待ちください。発車いたします。次は終点押上です。お出口右側です。京成電鉄ご利用いただきましてありがとうございました。まもなく終点押上です。お出口右側3番線に到着です。半蔵門線と東武線のお乗り換え。この先、浅草日本橋方面は1番線にお乗り換えください。1番線から特急京急久里浜駅54分です。